集団ストーカーやってます。取り囲みがテロリストやな。嫌がらせが取り囲んとんな。闇バイク。FBI のバッジやん。反米テロリスト。反米テロリストが嫌がらせテロリストが、席払いしてくるんじゃこれもいいんだよ。アメリカンバッジつけとったらやめてくれっていうことじゃない。FBI もこの犯罪言われてそんな必要がいい。2000万ぐらいありそうな人は僕らは犯罪捜査のところって詐欺するんだ。操作できるわけねえんだ。危険ですので、大崎から身を乗り出したり、物を食べかけたりしないでください。Is bound for Mino Kayano via Shingo